こんにちは、文具王と申します。ですね、今日はちょっと教科書では教えてくれない万年筆とガラスペンの話ということで、ちょっとお話をしたいんですけれども、ちょこっとだけ自己紹介です。こんな格好してちょっとね、ふざけた格好をしておりますけれども、文房具の話をずっとやっています。そもそもはですね、1999年からのテレビチャンピオンという番組が、その番組で僕3回優勝しておりまして、99年と2001年と2005年に優勝してましてっていうことなんですけども、2005年が最後なので、それから随分経っているので、今若い人はテレビチャンピオンって言っても見たことないっていう方も多いと思います。特に中高生の人なんか知らないっていう方なんで、いつも言ってるのはさかなクン知ってますかっていう話をしてます。さかなクンはこの番組に出るまでは普通の学生服を着た高校生だったんですけれども、ですね、番組で5回優勝して、でそれがきっかけで今のですね、さかなクンの地位をで今もうね押しも押される感じですけれども、あんな感じなんですけども、90分の番組があって、その中でですね、文房具の知識を競うみたいな番組がありました。箱の中に入っている文房具をこう触るだけで当てるとかね、部品だけを見て文房具を当てるとかね、いろんなことをやったんですけども、それで3回優勝して、一応文具王ということで文具界の一応さかなクンみたいな仕事をしたいなと思ってやっております。でそれきっかけでたまたま優勝した時にですね、決勝戦に残ってたおじさんの一人がですね、文具メーカーの開発部長さんだったんですけども、で当時就職氷河期で僕就職どうしようかなと思ってるところにですね、楽屋裏でいろいろ話をしてて、どんな文房具好きなのとか聞かれてですね、でどんな勉強してんのって言ってたのがほぼほぼ面接試験だったということでですね、気がつけばそのメーカーに入って文房具の開発を10年やって、でその後マーケティングをやって、今は独立してるんですけど、そのメーカーの開発にもちょっと関わったりしながら、プロモーションとか PR とかもやってますということで、いろんなことをやってます。でうちの家、こんなよいしょ、はい、うちの家こんな感じで、になっておりますけれども、こういうところでですね、これ今はもっと箱が積み上がってて悲惨な状況ですけれども、そんな感じです。で文房具のことをですね、店頭なんかでイベントをやったりとかして、こういうコーナーを作って解説をしたりとかですね、でコロナ前の写真なんですけども、以前は店頭でですね、文房具の話をすると。でそれもですね、文房具の話を、小1時間聞かないと買えないっていう面倒くさい売り場でですね、実演をやったり、実演というか講演みたいなことをやったりとかしておりましたけれども、コロナでぱったりと、その仕事がですね、いきなり年間30回ぐらいやってたのがゼロみたいな状況になってしまったので、しょうがないのでですね、その前からやってたんですけれども、文具の扉というですね、文房具情報ウェブサイトっていうのをやっておりまして、ここでですね編集長をやっております。おそらく日本で一番情報量が多いので、文房具の新商品の情報とか知りたい方はですね、チェックしていただけると、各社からのリリースをベースに、情報発信しています。であとそれを元にもありますし、あと僕が個人的にやっている YouTube っていうのをやってるので、毎週更新もしているし、あとはですね、新商品買ってきたよみたいなレビューとか、クルトガダイブの仕組みについてとかいうやつだと、1時間ちょっとぐらいの番組を4本やってですね、かつ開発の人と話をしてもう1本やるみたいな感じでですね、その仕組み系の開発だったりとか話とかもやったりしておりますということで、いろんな話をしています。であとですね、僕個人的に、文具王工作室というですね、これベースのショップなんですけどもやっています。今日そちらにコーナーを作って売ってますけれども、そこでですね、文房具に関わる、文房具そのものではなくて、ノートとかペンじゃなくて、ノートやペンを楽しむための便利グッズを、僕が勝手に作って売っている、ショップがあります。でそんなものをやってます。今日はね送料分だけ安くなってるみたいな感じで売っておりますけれども、ということでですね、ここの気になったら見ていただければと思いますという感じなんですけど、ここで売ってる商品がどちらかというと僕が個人的にこういうのあったらいいなと思って作ってるんですけど、なんでそういうふうにこういうのが欲しいなと思ったかというとですね、いろいろやっぱり使ってる中で僕ズボラなんで、万年筆もガラスペンも好きなんですけど、とは言ってもちょっと面倒くさいなと思ってるところなんかをいかに片付けて簡単にするかっていうところがですね、本当に僕何ですかね、こう言ったらなんですけれども、万年筆とかも文具王とか言ってますけど、万年筆とかの話だと多分こちらにいらっしゃる方々の方が全然詳しい人いっぱいいると思うんですよ。なんでそういうところもありつつのなんですけれども、僕が個人的にいろいろやってる中でですね、気がついたところでですね、気になるところっ
っていうのを話してます。で今回の話は、なので、個人的見解ですというふうに一応断っておきましょう。おそらく何ですかね、万年筆ゴリゴリのねすごい人から見たらですね、それちょっと違うんじゃないのかとか、それはちょっと簡単にしすぎだろうって言われるかもしれませんけれども、ちょっと僕なりの意見ということでですね、ご了承ください。でなんか違ってるよとか、後でいやもっとこの方がいいよという時はですね、後で声をかけていただければと思います。でそもそもが今回こんな話をしなきゃいけないのは何かというと、万年筆って面倒じゃないですか。正直僕大好きですよ。万年筆大好きだし、普段使いのペンケースにもいつも万年筆入ってるぐらい万年筆は好きなんだけど、とは言ってもで何十本も持ってますよ。ですごい楽しんではいるんだけれども、でも正直面倒くさいなって思うことがありますね。ペンショーでこの話いきなり面倒くさいから始まるっていうのがちょっとあれですけれどもね、いろいろあります。万年筆初心者の人からしたら、まず選び方がわからない、選ぶのが面倒で、買うのもお店に行かないと、なんかネットで買うのちょっと怖いで、どうやら個体差があるらしいとかね、お店に行って書いてみないとなんか外れを引いたっていう恐ろしい話も聞いたことがあるとか、なかなかいろんな話があるじゃないですか。選ぶのも買うのもなんかちょっと難しそうだし、あとガラスのケースに入ってて、なんかこうピッて取って買えるやつはいいですけど、なんか声をかけないと、コミュ障の私にとってはみたいな、声をかけてガラスケースから出してもらわないと買えないとかいうのも面倒じゃないですかね。であとインク入れるのなんかここなんかね、あれを楽しんでるんですけど、あれもなんか面倒くさいっちゃ面倒くさいし、なんかお手入れもなんかね、固まったらどうしようとか、なんか書けなくなったのどうしようって面倒くさいです。であといろいろとですね、詳しく分かんないから、種類だったりとか、トラブルがあった時に調べるのがまずよく分かんないから、用語もなんかみんな難しい、ミブとか言って何それみたいな、ペンシンがねとか言われてもよく分かんないよね。調べるのも面倒かといって詳しい人に聞くとこれがまた面倒っていうね。はい1聞いたら100答えてくれる人たちが結構いっぱいいるので、いやそこまでは聞いてないみたいなところもあったりするので、初心者結構とっつきにくいところがあると思います。ちょっと最後の話はとりあえず個人的なあれとして解決していただくとしてですね、今ちょっとやっぱ気になっているのは、よいしょ、はいということなんで、僕の方からはですね、今回特にこれ一応色が変わってるんですけど分かりにくいですね。インク入れが面倒、手入れが面倒みたいなところをですね、どうにか楽にして普段から使いやすいようにしましょうっていう話をしたいと思います。でやっぱり万年筆って僕は面倒だと思います。ボールペンとかシャーペンとか使ってると、それに比べたらですよ、言っても万年筆出た時は超便利だったんですよ。だってそれまでは全部インク瓶からこうちょんちょんってつけて書かなきゃいけない、すぐまたちょんちょんってつけなきゃいけないから考えたら、よっぽど万年筆の方が便利でした。だから当然普及したんですよね。万年筆ってできた当時は iPhone ぐらい便利な話だったわけですよ。だから明治の文豪の人たちが万年筆をね、大好きな、それこそ夏目漱石が「おおおのと」とか言って文章書いてあるわけですよ。なんだけどあの人たちがもしワープロ持ってたらあんなに盛り上がってたかどうかは分からんね。彼らにとってみたら、当時から言ったら鉛筆かつけペンか万年筆かどれがいいって言ったら万年筆超絶便利だったわけですよね。おそらく夏目漱石も、ね、海外留学する時にノートパソコン持ってっていいよって言われてたら多分持ってったと思うし、坊ちゃんがワープロで書かれてた可能性もあるわけですよね。なんでそんな感じでですね、当時は便利だったなんだけど、今となってはちょっと面倒なところがありますというところで、再度あれですけども、個人的な見解ですけれども、ちょっとなんか気になるところの話をしたいと思います。まず入れ方、インクの入れ方ですよね。ここからじゃないですかね。ここからでもまず分かりにくいね。ボールペン買ってきたらすぐ書けるのに、万年筆っていうのはなかなかやっぱりそういうところが難しいなと思います。で入れ方、これね、大体、お店とかで聞くと厳かに説明してくれますけれども、これ本当に正しいのかって話からいきたいと思いますね。カートリッジ式、これは簡単ですね。これは確かに簡単。これはですね、パイロットさんのホームページですけども、カートリッジをですね、ペン先が上に向くようにしてカートリッジをゆっくり差し込んでください。終わりです。で、ひっくり返すとですね、インクが出てくるので、出が悪かったらカートリッジをちょっと押さえてください。インクが出てきます。で書けますって書いてあって、
確かに簡単です。これぐらいだったらできるかもって思います。でも最近やっぱりあれじゃないですか、みんな流行ってるのってなんか素敵なインクみんな使ってるじゃないですか。瓶に入ってるキラキラしたインクをいっぱいみんな持ってるでね。なんか私もそういう素敵なインクを使いたい。ブルーブラックとブラックとね、レッドとぐらいしかないよみたいなインクカートリッジじゃなくて、やっぱりなんか素敵なインクを使いたいなと思ったら、やっぱり挑戦してみたいのはコンバーターとかを挑戦してみたいよねって思います。でコンバーター式見てみます。手挙げるとここに書いてあるんですけども、入れ方ね、コンバーターをつけてくださいはいいと思うんですけれども、このピストンを下げてね、1、ペン先を首の部分までインクに浸したら右に回しながら吸入します。インキの吸入が終わったらペン先と首を、よく拭き取りましょうなんですけど、右に図があります。これなんですけども、ペン先とよく見るとペン先と首の部分までインキに浸します。ペン先がインク瓶の底に当たらないように注意しましょうって書いてあるんだけど、この時点で本当は難しいよ。ペン先をインク瓶の底に当てずに、これを瓶の中に真ん中に入れて、瓶には触れずにですよ、これをこうやってくるくる回してインクをきれいに吸ってください。でも首軸のとこまではインクにちゃんとつけてくださいねって書いてあるんですよ。本当って思うじゃないですか。他のところもそうです。これもそれぞれ万年筆屋さんのすごい有名なところのサイトのページですけども、ペン先が完全に隠れるようにインクの中につけてください。ペン先とインク瓶が当たらないように注意ね。なんか昔そういう触っちゃいけない棒の中をこうくぐり抜けるゲームがありましたけども、あんな難しさですよ。でこっちもそうです。ペン先がインクボトルに触れないように全体を浸す。でなんでこんなことになってるかというと、これはペン先の部分じゃなね、インクを吸うのはどこかっていうと、大体のやつね、違うのもあるんですけど、大体のペンは首の根元のところに穴が開いてて、そこからインク吸うんだよね。だからここまで水に浸してあげないとその分インクが吸えないよっていうことになっているので、ここまで入れてくれです。でさっきの絵なんですけれども、さっき絵こうあったじゃないですか。ここにありました、この瓶の断面図ありましたけど、ふんふんって言ってやるじゃないですか。でしばらくインク使ってるとちょっとインク減ってきますよね。やってみました。物理的に無理だろう。絵の形にならないじゃん。じゃあもうこれお手上げですかっていう話なんですね。さっきのイラストありましたけれども、こうなってます。でこの図の通りだったとして、インクが吸えるのどこまでですかって言ったらここまでだよね。インクもまだ8割方余ってるじゃん。なのにこの吸い方できないじゃん。でしかもペン先は地面に当ててはいけませんって言ってるこの隙間ってもう数ミリしかないわけじゃないですか。そんなことできますっていう話ですよ。本当にみんなやってんのって思います。でさらにこれはまたホームページの画像を見ると大体こんなのがあって、布などでペン先についた余分なインクを拭き取るって書いてある。大体布などって書いてあります。ティッシュって書いてないんですよ。なぜかティッシュは毛ぼこりが出るから、ペン先の板と板の間スリットが入ってますね。隙間のところに毛ぼこりが挟まっちゃったら結構なかなか取れないんですよ。であれが書いてる時に綺麗な筆跡にならないので、できればねティッシュ使いたくないよね分かるんだけど、でもだからって言って布などって書いてこんな綺麗なハンカチみたいなガーゼ使ってるじゃないですか。毎回これでやるのって思いませんね。だしインクついたやつじゃあどうやって洗うのって言ったら、いやだって洗濯機に入れたら他の衣類が汚れるかもしんないじゃん。だ手洗いなのみたいなことになると、これめっちゃめんどくさいよね。でって書いてあります。なんでしかもこの写真ですよ。だいたいこんな風になって、もうインクすらついてない場合が多いんだけれども、ちょびっとインクついてますよね。これね、これ伊藤屋さんかななんですけれども、こんなわけないじゃん。実際やってみましたよ。こうやってやるじゃないですか。ペン先べっちゃーじゃないですか。いやこんぐらい出るってね。でいやじゃあティッシュ危ないからって言ってあれを使う人がいます。キムワイプだったらいいよっていう人がいるんで、キムワイプって知ってます？有林堂しか知らない世界でめっちゃ有名になりましたけども、毛ぼこりが出ないタイプのティッシュっていうのが科学関係の人とか使うやつがあるんですけど、これがいいよっていうサイトも見たことがあるんですけど、あの人も本当にやってるかどうか知らないけども、キムワイプってちょっと硬いんですよ。繊維が硬いのでよく取れるんですけども、気をつけてください。漆とかそういうやつは触らないでね。逆に傷がつきます。なのでティッシュとしては硬めのティッシュになるので気をつけるが一つ。それともう一個はですね、
インク吸ったらそのまま貫通しちゃうんですね。なので手絶対インクまみれになります。なのでこんぐらいインク出てくると、キムワイプでやってても手にインクがついちゃいますから、インクがそのままシュッて裏に抜けちゃうのね。裏抜けしやすいやつなので気をつけてくださいっていう感じです。なのでで実際どうなのって言った時にそんな高いティッシュをいつも使うわけにいかないので、僕としてはですね、ティッシュペーパーでやるんだったら、僕は4枚重ねて半分の半分に折ります。4つ折りにして使います。でそのぐらいだと指を汚れないです。前漫画家の浦沢直樹さんがなんか番組でやってたのはティッシュペーパー3枚って彼は言ってましたけど、あれはつけペンで漫画描いてる人がこのぐらいやっとくと指汚れないよって言ってたけど、僕は4枚ぐらいやってます。あと最近いいなと思うのは無印良品とかで売ってるなんていうかな、携帯用の紙ナプキンみたいな感じの携帯用のハンカチみたいなのがあります。あれだと割と抜けないです。なので、そこら辺がいいかなと思いますね。なんで、これ絶対指が汚れるので、できればただしもちろん毛ぼこりが出るの嫌なのでそーっと当ててください。でゴシゴシこすらずに当ててインクを取るって感じです。でさっきインクがいっぱい出たんだけどなんでかっていうところでもう1個あります。ですね、万年筆のペン先の裏ってものによるんでこれないやつもあるんですけど、こういう蛇腹とかひだひだが言われるんだけどひだひだがついてます。でここのところの隙間ってインクが入るようになってるんでこのインクが出ちゃうんだよね。でページによってはこんなことが書いてあります。首軸について余分なインクを布で拭き取るって書いてあるんですけど、ペン先裏のペン芯やスリット部分に触れるとインクが出てきてしまいますって書いてあるんだけど、いやいやだってそりゃあそこ全部インクが溜まってる中出ますよ。ね、でこれはじゃあつけるなってことなのかってことなんですけど、もちろん家で机の上にずっと大事に置いといて平たく置いといて使う時だけ丁寧に使うんだったらついてても平気です。なぜかというとここのひだひだの中のインクっていうのはそのうちペン先に流れていってちゃんと使い切られるんで、そういうもんなんですけどね。だけどこれもともと何のためにあるかって言ったら、ペンのタンクの中に入ってるインクをペン持った時の手の温度の上昇とか、それからあとは気圧の変化とかそういうのがあった時にインクがタンクの中から外に出ようとしたインクを一旦ここで受け止めるんですね。これダムみたいな役割を果たしています。なので一時的にインクをここに溜めます。で余分なインクがペン先からボタボタ出ないように一回持ってそれをちょびっとずつ出すための装置なので、ここがインクでいっぱいっていうのはそもそもがなんか間違ってるし、あとしかもこの状態でインクいっぱい入った状態でキャップ閉めて普段こうやって刺してたりしたらね、歩いたり走ったりしたぐらいの衝撃でキャップの中にインクが漏れます。なので使おうと思ってこうやって手で持ったら手がインクで真っ青ってことになります。なので拭き取るのが僕は正解だと思います。なんで拭き取ってますね。なんでそんなん考えたら結構そこら辺もやっぱり普通にティッシュでいいかなと思うし、インクも結構無駄ですけどね。僕持ってるペリカンの M 線とかだったらもう1回やるとあれはタンクはあれですけどコンバーターじゃないですけどコンバーターの半分ぐらい持ってかれてんじゃないかっていうぐらいインク出ます。なんで気をつけましょう。はい、でそういうのに対してじゃあさっきの瓶の底までインク取れないじゃんっていうのに対して対策を取ってある瓶なんかもあります。これプラチナさんの標準の瓶ですけども、ブルーブラックとか買うとこんな感じで入ってますけれども、中にワイングラスみたいなプラスチックのパーツが入ってます。これリザーバーっていうんですけども、これどういうものかというとキャップを閉めたまんまで1回瓶をひっくり返します。でもう一回元に戻してキャップを外すと中に入ってるこのプラケースの中にちょっとインクが入ってるんですよ。だからこれ見るとほらインクも下の方にしかないんだけど、でも真ん中の筒の中にインクがいっぱい入ってるの分かりますよね。だからインク減ってもインク吸いやすいよねっていうことでこういうケースを作っていますということですね。こういうの分かりやすいのでいいですよね。でじゃあパイロットさん何やってるかっていうと、パイロットさんは底の部分がちょっととんがっていてここにペン先が入るようになってますということなんですけど、気持ち程度ね入りますということなんですけど、こんだけへこんでいるので入れられます。これでもそこに当てるなってパイロットは言ってますからね。こんなへこましといて言うかって思いますよ。当たるわって思いますけれども、当たって平気かなと思います。でそんな感じで吸える量がちょっとだけね、これでもギリギリぐらいですけどねな感じです。他のメーカーモンブランさんとか
ペリカンさん、これペリカンの古いやつ、両方ともペリカンですけども、モンブランなんかでよく見る靴型って呼ばれるやつですねは、左側にちょっとポコッと膨れてるところがあります。ここに1回傾けてインクを入れますってやると、ここにインクが溜まっててくれるんで、ちょっとインク吸いやすいよねっていうボトルですね。あれなんであんな変な形してるかっていうと、こういうことですね。それからあと、ペリカンの瓶みたいに斜めがこう切れてるやつ、あれは何のためかっていうと、ボトルを斜めに置けるんだよね。なんでそうやって置くと、インク溜まるので吸いやすいですよって感じです。こういうのも、でもこれもまあクラシックなタイプなんですけども、中にはやっぱり先進的な考え方を持ってるメーカーがあります。例えばラミーさんとか。ラミーさんって昔からやっぱり、未来をちゃんと見てるメーカーさんなんですよね。実用性っていうのもちゃんと考えてるから、ラミーのインクボトルってこんななんですよ。ちょっと変わってるんだけど、実は中の部分、あれ下にね台座みたいなのがついてるプラスチックのやつがあるんですけど、その中にはくるくる巻いてある、中にねこうだから言い方あれですけど、女性の生理用品みたいなやつがこうくるっと巻いてあるんですよ。でこっちはめちゃくちゃ吸うけど、反対側はインクが透過しないっていう2枚重ねになったシートが、細く切ったやつがぐるーっと巻いてあります。でそれをメモリでミシン目入ってるんでプチって切ると、要はインクを入れた後にペン先を拭くための紙なんだけど、それもちゃんと専用にデザインしてあるわけですね。ティッシュでやるなって言うんだったらこれぐらいつけろよって話なんですよ。偉い。でしかもそのぐるぐるの部分の中はどうなってるかっていうと、瓶底がこうポコッとねレベソになってます。この部分に当然インクは最後この部分にたまるわけですよね。だから最後の最後結構ギリギリまでラミーのインクは吸えます。偉いよね。だからこういうことをちゃんと考えているメーカーもあります。ラミーとかは本当にやっぱりね、未来になっても使えるようにって言って、だって1960年代ぐらいからもうすでにだってラミー2000とかって2000年が来ても使えるようにって言ってデザインしたのが今でも人気でしょ。さすがですっていう感じだったりします。こんなのがあったりします。でさらにここに今度はペン先を入れてキュッキュッキュッって吸った時にコンバーターで吸うんですけど、時々僕も聞かれるんですけど、コンバーターがインクでいっぱいになりませんって言われますね。それはそうなんですけれども、メーカーのページを見てもそんな風に書かれていて、上はなんかやっぱ隙間が空いてますね。でこれ説明を見ると、いやインクと一緒に空気入ってくるんでコンバーターいっぱいにはなりませんって書いてある。いっぱいにしたい気持ちもあるんだけど、最後までいっぱいにならないよね。じゃあコンバーターの容量 100% 使えてないよねっていうのは、タタンだけしかないのに、あれコンバーターの長さの3分の1ぐらい空気なんですよ。もったいないよねっては思います。でそんなのもやっぱ気になるね。で気になるからって言ってちゃんとやろうっていうメーカーもあって、ちょっと面白いのは、インクの吸い方ですね。さっきの話ですけど、瓶の方もそうなんですけど、ペンの方も工夫するところがあって、これ今ないですけども、これシェーファーっていうところのシュノーケルっていうのがあるんですけど、シェーファーの古い万年筆で、これ結構ね見ると感動するんですけど、ペン先からニューって筒が出てきます。かがちを吸う時みたいなやつが出てきて、この筒がペン先よりも長く出るので、これをインクにつけて吸ってねって言うんですよ。だからどんなにインクが少なくなった瓶からでもきれいに吸えるよ。しかもこの、シェーファーさんのボトルはちゃんとガラス瓶なんだけど、横になんかこう板がついてますよね。あれポケットになっていて、キャップを閉めたまんまでひっくり返して元に戻すと、あそこにインクがたまるようになってるんですよ。スクリップっていうインクがあって、これ僕瓶すごい好きなんですけど、やっぱ作るの面倒なんで今は流行ってないですけど、昔こんな瓶でやってましたね。なんでこうやって書いてあります。エンズダンクフィリングって書いてあって、ドブンってつけてインク吸うのやめませんかっていう話ですね。でしかも右側のところに細かく書いてありますけども、こうやってノズルを出します、こうやって吸いますってやった後の一番最後のところに、普通だったらこれで吸い終わりましたって言った時に、普通だったらこれから拭くものを探すよねって書いてあるんだけどね。で下に線引いてありますけど、でも、シェーファーのシュノーケルだったらそれは必要ないです。ペン先を拭く必要ないです。だって筒しか使ってないから。なんでうちのならいらないよっていうのが書いてある宣伝になってました。なるほどねって。でも今考えてもなかなかいいシステムだと思います。ちょっと構造が複雑だしね、値段も高くなるんですけれども、こんなものがあったりしました。で、はい、
現代でもいろんなことを考えているメーカーはあります。例えばプラチナ万年筆さんの、これはですねプロシオンっていうペン先ですけども、これよく見るとさっき首の、根っこのところに穴があったのを前まで持ってきているので、先端部分エイの口みたいな感じになってます。エイとかね、サメとかが、猫ザメとかこんな感じですけど、そんな感じの口になっているので、要はその裏にある穴を下にそこさえ浸かればいいので、インクが少なくなってもいけるし、なんなら瓶傾けてやったら地べたギリギリでも、要はなんかね、水たまりの水をすするような感じのジュルジュルってやると結構ギリでも吸えるよっていう形になってます。これもなかなかいいですよねっていうところなんで、うまいなって思いました。ただしね、よく考えてください。この写真できますかです。はい、この写真斜めにしてあげると、ほら角のところにインク集まるから吸いやすいよねって言ってるんだけど、考えてください。左手は、このコンバーターを持っています。右手はコンバーターのネジを持っていて、これくるくるやるんでしょ。どうやってこの瓶をちょうどよく傾けるんですかって話ですよ。ね、みんな消しゴムを置いたりとかいろいろ工夫してる人がいますけども、気をつけてください。倒すと大惨事ですからね。でしょって考えて僕が作ったのはこれね。はい、瓶斜めに置く台っていうのを作ってみました。今 3D プリンターでこうやって作れる時代が来たので、でも斜めに置くだけでも超便利なんですね。こんなことができます。あと、はい、あとですね、ユニコーンボトルっていうのがこういうボトルがあります。このボトルは、こんな風になっていて、プラスチックのボトルにこうなんか筒がついてます。これ結構便利で、もともとはこれ別に万年必要じゃないんですけれども、この瓶の中に最初から10ミリぐらいインクを入れときます。そうすると、ここから直接、コンバーターにインクを足せます。だから使ってる途中のやつでもコンバーターをそーっと抜いて、そこに足してまたコンバーター戻してあげれば、手汚さない、インク捨てないで、含むものもいらないで、簡単にインクが入れられるよっていうのがこれですね。で、なんなら最近ほら雑誌についてくる安い万年筆あるじゃないですか。あれにいちいちコンバーターつけるのもったいないですから、使い切ったね、ケースっていうかカートリッジを一回水洗いしといて、そのカートリッジに直にこれで入れてあげればいいじゃんみたいな感じで、ダイレクトに入れますっていう感じで、こうやってね入れてあげると、外にティッシュなくても、これポイントは僕の手が一切汚れないってことです。この動画の中でね。で入れました。あとはこれで蓋を閉めてあげれば OK ですって言って、こうやってギュッて当ててあげれば使えますね。便利でしょ。でこれをただ1個でもいいんですけれども、せっかくなんで旅行とかに持っていきたいなということで5個入りのケース作って、こんなものを作ってみたりとか。これだったら出張とか旅行とか行く時に万年筆何本か持ってって、お気に入りのインク5色まで選んで入れておけばどこでも行けますよねって感じがするし、1個だけ水とか入れとくとちょっと乾いたなみたいな時にペン先にポタッと一滴つけてあげれば書きやすくなったりします。そんなことで使っています。そんな感じのことをいろいろ考えてます。まず入れる辺ね。で、使ってはあと1個ね、ちょっとここなんで一つ注意ですけれども、これは使い方の話とはまた別なんですけど、使ってはいけないインクがあります。これは皆さん知っといてください。一つはラメ入りのインクですね。最近ラメ入り流行ってるんですけど、ガラスペンの人は気にしなくて使っていいと思いますけれども、万年筆の人はラメ入りのインクは基本的には使わないでください。で、エルバンさんとかね、それからセーラーさんも最近作るようになりましたけど、あれはセーラーさんホコロっていうつけペンを売ってるので、あれ専用です。なんでガラスペンでも全然使えるんですけども、万年筆に入れないで。だから万年筆メーカーってつい最近まで、結構染料系しか作ってませんみたいなところとか多かったんですよ。やっぱりこのトラブルが起こると自分のところがやっぱりそれの対応しなきゃいけないので、できれば自分のところの純正品のインクはそういうトラブルの起きにくいインクを使うことが多かったんですけど、とは言ってもこの今の人気ですからラメも作らざるを得ないって言って作ってたりはしますけども、基本万年筆には入れてもしょうがないっていうか、まず皆さんが思ってる以上に万年筆っていうのはそのインクを出すための道と、あれ穴開いてるように見えるのは空気を入れるための穴で、結構大きい空気とインクを通すための穴なんですけど、書く時のインクを通す隙間っていうのはめっちゃ細い溝が掘ってあって、これがですね毛細管現象でインクを外に吸い出すのですごい細いんですよ。
でこの隙間がすごい細くて、こう細いね、本当に断面で見ると溝なんですよ。でその溝の底とかにインクが固まっちゃうと、その溝がだんだんちっちゃくなっちゃうし、でこれ取りにくい、ものすごい掃除がしづらいので、やめてくださいっていうのが、ここにラメって固まりやすいのでやめてくださいが一つです。でそれ以上に、万年筆の中にラメインク入れたとしても、混ざらないんだよね。沈殿しちゃうんだよね。なので基本的には万年筆をこうやって立ててずっと持ってるとインク沈殿して、インクっていうかラメ沈殿します。そしたらインクが出てくる出口の手前のところにラメが固まっちゃうわけですよね。それはインク出なくなりますよ。なんでやめてくださいっていう感じです。あともう一個、はい、画材として販売しているインク、これ綺麗なのが結構あるんだけど気をつけてください。画材屋さんによっては万年筆使わないでねって書いてあるところもあるんですけど、ものによっては万年筆を傷めます。これシェラックインクっていうやつでなんですかね、樹脂が入ってるので固まりやすいんですよ。なんでこれ固まったら、画材として売ってるインクとかは上からいろんな画材で書いたりするのにも耐えられるようにしてあったりとかするってことは、逆に言うと溶けにくいなので、一回固まっちゃうと洗浄がすごい難しかったりします。なのでこういうのは使わないでくださいという感じです。でということで洗い方の話なんですけども、今度洗い方です。万年筆乾いちゃった。でそれだけじゃなくて、例えばインクの色を変えたいから一回洗いたいという時ですね。もうこれですよ。万年筆の洗い方は正しいのか、こんなの、これねホームページに書いてありますね。その洗い方ですけども、カートリッジ式、コップに水を入れといてください。そこにつけといたら、ちょっとねインクはふやけるので、入れといてください。で終わったらね、ここほら水道の蛇口の下に首軸持ってきてジャーってやってるじゃないですか。洗ってくださいって書いてあります。やったことあります？これで綺麗になるかっていう話なんですよ。だいたい周りは綺麗になりますよ。この後でティッシュつけたらティッシュにじわーっと色が出てきます。これずっとなります。でそう簡単に中まで洗えない。だって外を水流してるだけですから、中の複雑なひだひだの構造の中にインク入ってるのでこれ出ないですよ。ね、でさらに右側ですよね、コンバーター式。コップの水を取り替えながらインキが出なくなるまで水の出し入れをしてください。コンバーターのネジを上げて下げて上げて下げて上げて下げてっていうのを繰り返して、透明になるまでやってください。やった人いる？本当にやった？みんなこれやってみたよ。一応今回は紹介しなきゃいけないからと思って家でやりながらやりましたけど、インク出るわけですよ。コンバーターが空っぽに見えても結構ペン先の部分にペンシンの中とかにすげえインク入ってるので結構出る。でしかも1回出し入れするのに20秒ぐらいかかるんですよ。これがよいしょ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 ね、これめっちゃ早送りですけど、でこれに水変えるじゃないですか。2回目3回目4回目変えてもずっとインク出てくんだよね。綺麗になんないよ本当にこんなのね。でまた水変えてやってるけどやっぱり出てくるじゃん。でこれだってこれ撮影で30分ぐらいやってるけど全然綺麗になった気がしなくて、いつ終わりが来るか分かんないじゃないですか。こんなね、これなんかの嫌がらせかっていうぐらいの無理ゲーですね。なんでこんなんやってたら、しかもだって色変えるたびにこんな状況じゃみんな嫌になっちゃうじゃないですか。じゃあどうすんのって言って、だってこういうところにも例えば万年筆のペン先調整をするドクターの人とか、それからニブシェーパーとかいろんな人いるじゃないですか。ああいう人たちじゃあどうしてんのっていうと、大体そういう人たちはこういうのを使ってます。これカメラとかでね空気でシュポシュポやるやつですけど、これを首軸の後ろにガッて当ててビューってやって水を強制的に流したりしてるわけですよ。でこれ使ってる人結構多いです。で大体でもこれの欠点は当てた時にちょうどピタッとはまるタイプだったらいいんですけど、はまらないタイプだった場合周りに水がピシャって出るので指でギュッて押さえてるんですよね。でビューってやってます。ああいう職業でやってる人は指ドロドロに汚れてても平気な人が多いのでいいですけど、これだって普通の人がやったら毎回手真っ青ですよね。気になる。でメーカー公式のツールがあるんですけれども、これセーラーさん、パイロットさん、それからパイロットさん向こうでね、プラチナさん出てるんだけど、ついてるスポイトがついてて、これをキュッてはめると、水の出し入れできます。これもコンバーターに比べればよっぽど楽ですけど、言うてちょびっとなんですよ。ペコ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 ってやってでまたやってっていう、これがね絶対ということなんで、こんなのにしました。はい。
こんぐらいでかくした方がいいじゃんって20ml ぐらいでギャーってやってギャーってやってね、でやってみましたよと。これだったら 2,3 回洗うだけで簡単にきれいになります。ペン先つけますよね。ポイント、僕は水に手をつけていません。なのでこの状態で水を用意しておいて、別にこれ水は何でもいいんです、コップでも何でもいいんですけど入れて、でヒューって吸う。そうするともうインクが真っ青、ドロドロに真っ青になります。でこれを捨てます。ビヨーって流しのところにビューって、いつもうち流しでやってますけども、流しでこうやって吸います。で吸ったらまた新しい水を吸います。でこっち左側の器の水を汚さない、これ大事です。きれいな水を吸って捨てる、きれいな水を吸って捨てる、なんで汚れないでしょ。でもだってこれでほらティッシュで拭いても大体きれいじゃないですか。これだったらインク替えも数分で終わりますということなんで、これがいいかなということでこんなの作りました。残念ながらメーカーによって口金の形が違うので、全部それぞれ用に作っています。セーラーパイロット、それからペンテルさんがペンテルじゃない、セーラーパイロットプラチナさんが、日本だと全部規格が違います。あと、ヨーロッパ共通規格があるんですけども、ラミーさんはちょっと違うのでラミーは別にしてますという感じです。こんなのを作ってケースに入れとくと便利だねっていうことで、こういうね便利グッズを作って売っておりますということなんですけども、でこの間ねここの事務局でもやっているブルースさんっていうねアメリカ人の人にですね、海外の人たちどうやってんのって言ったら、海外の人はそんな面倒くさいことやってないよって、アメリカなんかこうだよって言って教えてくれたのがこれ。バルーンシリンジとか言うんですけど、要は風船膨らます用のやつ。もう僕が作ったやつの多分 2,30 倍の水が一気に出せます。気をつけてください。このぐらいになってくると今度はギュッてやった力でペン先のニブが飛んでいくことがあります。なのでそこはぼちぼち気をつけてください。流しでやる時もちゃんとネット貼っといてくださいね。たまにですけどペン芯ごと抜けていくことがありますので気をつけてください。ではそんな感じで、頑固な汚れにはということなんですけども、さっきの、メーカーさんのやつ、これね、これに洗浄液ついてたりするんですね。でこれはこれ使うと結構きれいになったりはするんで、こういうの使ったりもしてもいいと思うんですが、これはね、これ後で出てくるんだっけ、これね、こんなのが使えるようになってるんですけども、この液は、なんか成分見るとちょっとアルカリ系でどうやら界面活性剤が入ってるらしいです。ということなんで、言ったら洗剤みたいなもんですに入れて、溶かすっていうことなんだけど、一応メーカーが推奨しているので、万年筆に安全ということで、これを使うのがいいかなと思うんですけど、1個だけ、固定インクを使ってる人、固定インクは多分これよりももっと効くやつがあります。固定インクっていうのは鉄の酸化還元反応を利用する、鉄イオンの酸化還元反応を利用しているので、酸化することによって、その塊を作るんですね。で固着して取れなくなります。なんですけども、なんで逆に言うと還元するっていうんですけども、難しい化学の話は置いといて、酸化するの反対ですねをしてあげると元に戻りやすくなります。でなのでここで結構、固定インクの場合は便利なのはビタミン Cがいいです。これビタミン C ってよくあれじゃないですか、お肌の酸化を防止するって言ってるじゃないですか。あれです。酸化を防止する薬なので、ビタミン C を入れると、なんか万年筆のインクですね、固定インクっていう特殊なインクですね。あと、メーカーによってはあれなんですね、ブルーブラックだけ固定のところがあります。プラチナさんとか、ペリカンさんとかはブルーブラックは固定インクっていうのを使ってるんで、これを洗う時だけは、ビタミン C が効きます。お茶とかにもビタミン C 入ってたりするんですけど、あれは、健康にいいから入れてるんじゃなくて、お茶が酸化しないために入れてあるんですね。ということで、そんな感じです。でこれ薬局で普通に売ってます。ただし気をつけてください。これにいろんなものが入ってるやつもあります。お肌にいいからヒアルロン酸が入ってますみたいなやつがあるんですけど、じゃなくてもう本当に純粋にビタミン C だけですっていうやつを買ってくるのがいいと思います。で、あと湿気吸いやすいのでしっかり蓋を閉めてくださいという感じですね。でそれでもダメだったらあとは物理で落とす超音波洗浄機、これも今だいぶ安くなってきたので、5000円以内ぐらいでAmazon とか探すと出てきます。なんでこれも結構便利なので綺麗になるのでやってくださいというところですね。なんで、メガネも洗えるし時計も洗えるし、なんか日常結構いろんなものが綺麗になるので、割とこの超音波洗浄機は一家に一台あってもいいかなと思いますので、これはなんか
よかったら検討してみてください。ペンのね好きな方はぜひあった方が簡単に汚れが落ちます。特に乾いちゃったやつとかはペン先首軸から先ごとボチャンって入れてピッてボタンを押したらビーってやって勝手にきれいになるのでやってください。ガラスペンの場合は壁に当たる振動とかで割れる可能性があるので壁に当てないこと、あとクラックがある場合はクラックが広がる可能性がないとは言えないので、基本的にやったこと割れたことないですけども、基本的にガラスペンの場合は壁に当たらないようにしてくださいっていうのはあります。なんでプラスチックの枠があってそれを入れるっていう形になると思いますみたいな感じです。で最近ですけどもちょっと例外的に注意が必要なインクがあります。これプラチナさんのチョークロっていうインクなんですけど、このインクだけはもう別格なので皆さんもし買うことがあれば絶対言われると思うんですけど気をつけてください。これ出てなかった、はい、チョークロっていうインクです。プラチナさんのチョークロっていうインクはこれなんですけれども、めっちゃすごいインクです。今まで出たインクの中でも相当に黒い。プラチナさんでは最高、数値でももう圧倒的に黒い、だから光をね反射しないで、色あせないで、しかも濃くて裏抜けしにくくて耐水性があるってことなんだけど、大体この耐水性があって色あせないっていうやつは万年筆の中で色あせなくなっちゃうってことなんで取れなくなります。でそういう場合ですけども、これ洗うのだけ、これ水道水でやるなって書いてあります。これだけはこのインクなんでこれがしっかり黒くなるかっていうと、紙の中にあるミネラル成分と反応するようになっているので、これはだから普通の水道水とか、あとは特に香水がやばいです。なんでエビアンとかで洗うの最悪です。そのミネラルと反応して固着しちゃうので、綺麗だからって言ってね、精製水って書いてあるのは精製水っていう水を、薬局で売ってます。これは水に何にも入ってないやつで、これはだから精製水に似てるからって言って綺麗な水だったらいいんでしょって言って水道水じゃなくてって言ってミネラルウォーター買ってくるともろミネラルなんでアウトです。なんで気をつけてくださいという感じです。こういう特殊なのは一部あります。あとコンバーターの洗い方です。コンバーターの洗い方なんですけども、コンバーターも同じです。こうやって綺麗になるわけがないんです。だって水入っていかないんだから。だからコンバーターの時はどうするかっていうと奥に水を入れます。だから注射器とかこういうの売ってますよね。100均でもあると思うのでこういうのを使って奥に水を入れてください。そうすると奥からきれいな水で押し出すんですね、汚れを。であげるときれいになります。これ見ていただくと、はい、これコンバーターの奥にノズルを入れてビューってインク水を出すとですね、後ろから順番に透明になってるの分かります？手前の方が汚れてて奥からきれいになっていきます。このやり方じゃないとなかなかきれいにならないので、コンバーター洗うときは奥から洗ってくださいという感じですね。です。このノズルも合わせてイベントとかで売ってます。はい。で、あとはですね、乾かすときに各メーカー、やっぱコンバーターも種類が増えてくるとね、各社いろいろで俺どのメーカー何個持ってたんだっけって分かんなくなるので、スタンド作っときましたということで、そんなものも売ってます。であともう一個洗い方としては大事なのが指ね。絶対汚れる指です。指にインクつくじゃないですか。メーカーのサイトには必ず書いてあります。流水で洗ってくださいって書いてあります。石鹸をつけて洗ってください。取れないですね。一番いい方法ね、一番マイルドで一番いい方法、皆さん大体ペン好きな人が言うのは、はい、お風呂で頭を洗う。頭を洗った後は指きれいになってます。なのでしっかり頭を洗ってください。だから夜ねシャンプーするときにしっかりシャンプーで手を洗う、頭をきれいにすると手も洗えていますのできれいになります。これいいんですけど、ただ言っても昼間でこれから出かけなきゃいけないみたいな時とかについちゃったみたいな時はですね、いろいろやるんですけど、こんな人いますよね。洗剤と例えば歯ブラシを使ってますっていう人とか、あとは台所用のスポンジでこすってますっていう人います。ダメとは言わないんですけども指が痛い。あれですね、歯ブラシはあんまりおすすめしません。取れない上に痛いのでなんですけれども、だからこれはあんまりおすすめしないんですが、いろいろやった結果、これは僕のやり方ですけれども、今のところ最適な答えはこれです。はい。パイロットのホワイトボードイレーザー、これパイロットだけですよ。他のメーカーのは違いますよ。他のメーカーのはだいたいフェルトがついてますなんですけど、パイロットのやつだけモヘアタイプって書いてあって毛がついてるんですよ。
で結構短くて硬い毛がずらーっと並んでいるので、めっちゃ柔らかい、要はたわしみたいな感じです。なのでびっしり詰まっているので、これでこすると汚れが結構取れます。手が荒れるので、普通の洗剤はちょっと手の油分取りすぎるので、僕はビオレ U のハンドソープを使っています。これ結構マイルドでいいです。ということで、こんな感じですね。このままだと本当取れないんだよね。万年筆のインクってなかなか取れないので、こうやってやっても全然取れてないんですけども、これをですね、さっきのパイロットのイレーサーですね。これ普通にホワイトボードで使ってたんで周り黒いですけども、はい、でここにですね、はい、このビオレ U つけてですね、でこれでシャカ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 ってやります。であげるとまあまあ取れます。はい、でまだちょっと残ってるけど、あとは取れるまでやってくださいっていう感じですけど、これでもすぐってわけじゃないんですけども、それでもまあまあ綺麗に取れます。なので、こうやってですねしっかりこすってあげてください。で、もちろんこれ普通の洗剤にするともうちょい早いです。その代わり指が荒れるので、どっちがいいかなっていう感じですね。早く取りたかったらここの洗剤は普通の台所用洗剤を使っていただけると結構きれいに取れます。はい、あとガラスペンですね。あと最後ちょっとガラスペンの話もちょっとだけしたいと思います。ガラスペンの洗い方正しいですかっていうのこれ同じです。ガラスペンもホームページを見ます。どのページを見ても大体このグラスが出てきますね。このグラスに水を入れて洗うんですけれども、見てください。これね、水を入れたコップの中央にペン先を浸し、ペン先をコップの縁に当てないようにゆっくり回すようにインクを落とします。こうやって回すけれども、やっぱり縁には当てちゃダメ。そんなバカなね、絶対当たります。であとこれもゆっくり回せって言ってゆっくり回したらインク取れないです。早く回したらペン先がカチンって当たりますね。人によってはそこに落とさないようにってことで、そこにスポンジ引いてる人います。薄く切ったスポンジを入れる。これも効果的だとは思いますけど、それでも周りに当たらないわけじゃないし、言うほど取れないです。でこんな風に書いてあって、あとティッシュで水分取ってくださいなんですけど、奥にね入ったラメインクがなかなか取れませんとか、しばらくほっといたらこびりついちゃいましたっていうのはなかなか取れないので、なってくると、例えば、各お店がやってるのは、こういうところでね歯ブラシで取ってくださいって書いてあります。歯ブラシでゴシゴシやると取れます。できれば毛先が細いやつがいいです。先細毛のやつがきれいに取れるんですけど、これも結構やってて落とす人が結構います。気をつけてねじゃないですか。なので、こういうとこなんですけども、こんな持ち方しないですよ。普通はもっと先端持ちますよ。こんな根元持ってたらブレブレなんで危ないですね。でこれも面倒くさいし時間かかるしなかなか危ないので、僕が作ったらこれね、ガラスペンクリーナーっていうのを作りました。これ歯ブラシが6個内側を向いてついてます。で 3D プリンターで周りを作ってるんですけど、瓶はジャムの瓶です。で、こんな風になっていて、はい、インクまだついてますよっていうやつをですね、はい、この真ん中の部分ですね、のところにですねペン先を入れてジャグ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 ってやるだけです。6方向もう全部の方向からですね、隙間に毛が入っていてきれいに洗ってくれますよということなんで、こんな風にして洗っていますというとこですね。インク水変えられるし、蓋閉めとけば、外出時に持ち運びすることも可能です。で、汚れたら蓋閉めてシャシャシャって振るとまたきれいになるので、簡単にこうやって洗えますよということを考えております。なかなかいい感じに洗えますよと。こういうのもね言ったら本物の歯ブラシをニッパーで切ってはめてあるんですけど、でもやっぱこういうツールを使ってあげると結構簡単にきれいになるよねっていうことで洗うツール。あと持ち運びですね。持ち運びもガラスペンで買うと素敵なんで、1個ずつきれいな箱に入ってますよね。入ってるけど箱は結構かさばるじゃない。で友達と例えばペンの集いみたいなのやりたいなみたいに集まろうとか言った時に、まま持っていくと全部箱の大きさも違うし、なかなかカバンに収まりが悪い。かといってじゃあ綺麗なケース買いたいっていうのもケースもいろいろなんですけど、割とやっぱり多いのは革製のケースが多いんですけど、ちょっと不安かなと。あと木製のケースもあるんだけど、これ家でコレクションならいいですけど持ち運びにはちょっと向かないかなみたいな感じですよね。だってほらペン先はガードしても首折れるとかあるし、だからこのままカバンに突っ込んでいいもんやらないやらで、革のケースに入れた後その革のケースを売ってた時の紙箱に入れてカバンに入れる人とかいるじゃないですか。
なんだかなって思っちゃうのでもったいないなと思うので、作ったのがこれ、はい、プラスチックのケースで中に6本入るよ、ね、あと値段もそこそこ革のケースって結構ねそれなりにはするので、そのお金でもう1本買えるっていう気分になったりもしますから、こういうのに入れておりますということでですね、ちょっと安く入れられる6本入りケースとかを作ってみたりとかしてます。でこれとは別に万年筆用な、万年筆だとこれ横じゃなくて縦でも入るんで万年筆がいっぱい入るケースとかも作っています。なんで、コレクションをいかにそこそこの経費でも傷をつけたくなくてでも持ち運んでみんなに見せびらかしたいっていうね、でもみたいなねところを満たすのにこういうのがいいかな。あとコレクションですけど家で置いとく時もやっぱきれいに置いときたい。でもちゃんと入れるケースとかしっかりしたやつ高いのはあるんですけどペン結構増えてくるのでだんだん入りきらなくなる人のためにこんなの作りました。これ発泡ポリエチレンって言って、ウレタンみたいなシートをレーザーでカットして作ったんですけども、これは何かというとですね、僕が売ってるのはこれだけです。でこれを買っていただいた方はですね無印良品の透明ケースを買ってください。でその中に入れるとぴったりになります。で、こんな感じで、万年筆とかだったら、13本入りますよみたいなことをやってます。これで十分だし結構綺麗に見えるのでいいかなと思ってやってるんですけど、やってたらシャーペンの人とかでいやシャーペンだともっと入るよねと隙間が多いから気になるんだよねっていう人がいたのでシャーペン用の20本入り作りました。11ミリぐらいまでだったらこのぐらいでいけます。なんで、割と製図用のシャーペンとかそういうのはこれです。ドクターグリップとかになるとこっちの方がいいですけどもっていう感じです。っていう感じのものを作りました。あとやってたらガラスペン縦に入んないんだよね、長さがありすぎるから入んないんだよねということでガラスペン用は横に作りましたということで、こんな感じの入れ物を作ったりとかしてます。やっぱりこれもね自分が綺麗に飾りたいっていうのもあるし、かといってだからケースとかも1個だけだったら買えなくはないんですよ。でも1個だけ買ってもいっぱい持ってるペンを全部傷つけないでいっぱいコレクションちゃんとしておきたいみたいなところでやりたいってなった時にいっぱい買えるっていうのも大事なんで、こんなの作りましたということでこんなことをやってみました。なんでなんでしょうね、僕自身がすごく物臭でかつでもそこそこ見栄えも良くしたい、でもそこそこ簡単にしたいでそういうのを1個ずつやってったらどこにも教科書に書いてないんだよね。万年筆の本って手の洗い方なんて書いてないでしょ。だし万年筆の本書くと大体ほとんどみんな手汚れてないけど写真を撮るの難しいんだよ。だしねあれもそうですよ。趣味の文具箱とか見るとペン先の部分ってキラーンってしてるけど写真撮ろうと思ったらインク1回抜いて洗わないと写真撮れないんだよね。だってペン先のスリットのところって絶対インク出てくるから拭いてもインク出てくるんだよね。なんでそういうのってリアルにやっていくとそういうことかって分かるんだけど、でもそうなってくると今度はねメーカーが言ってるやり方めんどくさいからみんなどうしてんだろうなと思うし、みんなもっと楽にすればいいのにって思って、そんなツールを作ったり、それを売ったりとかしてますという感じです。僕はペンを作る人ではないんであれなんですけど、ペンは純粋にやっぱりユーザーとして楽しんでるんだけど、楽しむ上でだって僕も大好きだからやっぱりいっぱいペン持ってるし、で気が付いたら乾いてるんですよ。なんだかんだ言って何十本も使ってたらおろそかになるやつがあって乾いちゃうわけですよ。だからそれを洗うのが面倒だから来週にしようとか言ってたら全然使えなくなっちゃうので、やっぱそういうのはやっぱりちゃんとやりたいねということでそんなことをやってます。せっかくなので、こういうところでねもっともっといっぱいペンを買っていただいてそれを、楽しく使ってほしい。今言ったやり方、何度も言いますけれども僕の自己流なので、これはもしかしたら万年筆のすごい権威の人とかから見たらですね、いやそれは違うとか言われてですね怒られるかもしれないのでほどほどにねでもみんな多分困ってると思うので楽しんでくださいという感じですね。なんで僕が思うこととしては万年筆とかをやっぱり言っても今新しいボールペンとか、デジタルペンとかもそうですけどボールペンとかシャーペンとかに比べたらちょっと前の時代の便利な道具なので、すごくいいところいっぱいある、書き心地気持ちいいんだけれども便利っていう意味でいけば今のペンの方が便利です。なんだけどそれを楽しむんだったら周りで工夫すればいいことね。で
せっかくだから、もちろんね飾っとく万年筆もあるんだけど、でも使った方が僕は楽しいと思うので、ぜひ皆さんいっぱい使ってほしい。で使いにくければ使いやすいように工夫しましょうよとね。でなんか割と万年筆って他のペンに比べてやっぱりちょっと偉い感じするじゃないですか。みんななんかちょっと恐れ多い。だってさ、ホームページ見るとね、どのページも一番よく出てくる言葉なんだと思います？恐れがありますですよ。こういう使い方をしたらインクが詰まる恐れがあります。こういうやり方をしたら傷がつく恐れがあります。恐れまくってるんですよ。ホームページに何回恐れていますが入ってるか、恐れがありますと可能性がありますね。その可能性もあなたのクリエイティブを伸ばす可能性がありますとは書いてないんですよ。なんかシミがつく可能性があります。変色する可能性がありますね。割れる可能性があります。そんなんばっかりなんですよ。だからみんなメーカーはいやでもそれやって壊れたって言われたら保証できないから、だからみんななんかこのちょっと遠巻きに絶対安全なやり方しか書いてないけど、でも絶対安全でめっちゃ面倒くさいやり方なんてみんなやらないじゃん。だほどほどっていうのが結構大事かなと思ってるので、もうちょっと気軽に恐れないで万年筆を使っていきながら、なんか万年筆とかガラスペンとかね使いながら、気楽に使える工夫をしましょうという、気持ちでしたということで、そんな感じのものを売っているので、紙芝居と一緒なんで僕ここで喋っているのはノーギャラですから、こういうところでですねいいなと思ったらですねアイテムを買っていただけるとですね今日の僕の晩ご飯代になるかななんて思ったりしますということで、今日はそんなお話でした。以上です。ありがとうございます。はい。